ついにたくさん買った水着をお披露目するときが来たね。Open it, open it. It's so cute. It's so cute. すごい人多いね。いや、多いね。今の時間はすごいちょうどいい。暑くない、涼しい。これがボラカイの有名なサンセットですか。はい、やっぱみんな楽しみですね。バルーンあれね、バルーンじゃないんだよな。バルーンに見えるけどね。ああ、そうそうそう。今日すごいいっぱい聞いたのね。ああ。やっぱ昼間より夕方の方が人多くない？いや、昼は暑かった、確かに。今日はすごいちょうどいい。二人の姿みたいから人になれた。めっちゃ綺麗。ああ、めっちゃ綺麗。よかった。いいゲーセンってやつ。すごくないここは、ここからまあ、ずーっと、ね、人が多いんですよ。乾杯。旅行あるあるだと思うんですけど、旅行に行った時だけやたら腹が減るみたいな。もうやりましょう。帰ってないと翔平おるんかおらんのか、おるになろうか思ってる。すごいね、音です。あ、すごい。俺の話ね。ちょっとロールします。さっきよりは少なくなってるけど、まあ、あと周りが暗い。お店があるところ以外がちょっと明るいです。何よ、二人は怒っとる自分だけないけどね。ごめんね、なりがちだけね。今からちょっとチャレンジします。あ、オッケー。そのままだよ。
通に適当やん。ダーティーキッチン付きだ。おしゃれ作りが。少し下る。3段ぐらい少し下る。はい、こちらマスタード。何々の、本当に、何百か持ってる。そちらも売りたいっていう、ダブル案件です、今回は。フラストレーションの。もう、食べたくあった瞬間に、ボコになってましたね。そうですね。1位も2位も、はい。我々もリタイアしてるようなもんですから、はい。僕はリタイアメント結構早かったんですからね、毎日日曜日ね、やることがないっていうのが一番大変ですよ。自分の家に住んでいながら、ここは監獄みたいなのになっちゃいますからね。ゴルフは行かれない。外食はできない。もしその挙句に、アユダっていうのは、地域限定じゃないかなと思って、差別してるんですね。我々逆差別。でここの住宅っていうのは、この辺では、まあ一応高級なレベルの、住宅地なんですよね。本当にいい家だらけです。ですから、お米の配給もない。だからもここだったら別に配らなくても大丈夫だろうみたいな。う完全にもう、お前ら勝手にやるって感じです。すごいな。これ逆差です。はい。だからそういうことで、自分の今までやってる生活っていうのが、まるっきり、すべてなくなりましたね。食生活も変わる。マッサージも変わらない。旅行は行かれない。車も運転できない。車はいらない。だから乗っちゃう。トランジットの代わりに買った車、これが一番最後まで残ってる。どんどん出てくるのか。なんででしょ。今まで俺が車買って運転してて、モールまで行ったら、もうそれは正常な扱いですよ。はい。どうぞ。ね、パーキングじゃなくて、ここ止めて OK。VIP みたいな。いや、VIP と思ってないんですよ。でも、お題とお題をしてるわけです。まあ、それで、なんですか、そうしかできない。子供が可愛いと。学校は行かれない。問題。あんたの坊主が、監禁所、暑いでしょ。で、ね、自由にもっとね、本当にその、あったことのない。もちろん。だし、やっぱちょっと年上行った方がちょっと来年、もう疲れる。ガンガンツアーですか。どうでしたか。私はなんかすべてできない。びっくりするぐらい何にも本当に規制がない。マスク出してないですか。一番きつい。シチューのマスクはしてる。シチューけど、スラムの方って全然してないし。受験に歌手とかも一緒に教えるやつがおって、ちょっとやりたい。言ったら、全然雰囲気変わっちゃって、雰囲気変わっちゃって、2回とかさ、ライブバンドとかなかったじゃん。2回ライブバンドやる。そうだなと思って。誰でもなかったなと。ほんで、まあ、2回ライブバンド楽しみにしたけど、まあ、ほんと普通に、まあ、ああいうところで、もう誰でもマスクしてないし。これって、大丈夫なのやろうか。すごい。なんで、サイさんを
見つけたなって言ったら、この人がいれば、ね、はけ口になってくれると思った。ね、次、アイレースに何度サブスクライバーを全然ない。直接営業に増やしてきた。ただ、毎日は生活できない。自分で、世界最速カードを持ってくる。渋滞になったら日本なんですよ。だから何が生活できないから、やっぱり物価が安ければ安いのでいいわ。よく聞く話が、僕の支援がいくらですか？やってますか？そうじゃないだろう。そうですね。こういう物価とか、ね。お金はね、運動によって合わせる。だからそういう人なんかにもロマンがないから、俺らとかも全然ね、付き合ってもしょうがないよね。面白くないっていうのがさ、皆さん、これ決してアンチじゃないですからね。つまし役に暮らしている方のアンチコメントではあります。それも発展がないじゃないですか。何も生まれない。そう、話もない。それでも終わっちゃった。リタイアして終わって、それでお前こう来てまた終わってんだ。2回の悪いを味わう。そうですね。人間、人生長いんですけど、はい、二度死ねるっていうのは、すごいラッキーかもしれないけど、俺はそれで一回だけできない。かっこいい。だから、サシさんが、ね、どんだけお助けになってくれるか、まあ、楽しみなんですよ。僕、お助けマンでもないし、いい人でもないですからね。でも、この動画を見てくれて、どういうレスポンスが返ってくるか、楽しみです。ありがとうございます。じゃあ、これからですね、バリアで抱えているところで見せてもらおうかなと思うんですけども、ご準備いいですか？それでは、お願いします。1機目はこちらです。はい。こちらの物件、スタジオタイプ。スタジオの、小さいバルコニーがついています。全部ついてる。入国したら早出国での手続きをさないから、ああ、そうですね。48時間以内に PCR を受けないのは、入国、フィリピン入国に。日本入国には72時間以内に PCR を受けないから。だからもう一回 PCR こっちでも受けてるのに、もう次行ったら釣り時間に予定がないといかんって感じで、結構大変だね。で、やっぱり陰性証明がちょっと遅かったりしてね、来るのが。ちょっと、大きなことですけど、はい、ということで、1件目、このスタジオタイプ。ほんまに、もう、完璧です。もう、この状態のままで、リチャード君自身はここ、7年前に購入されたということで、7年前にもう、あとなんか知らなかったけどね、メディカルシティっていうのはね、320万ペソ。めっちゃ大きいグループで、そして、メディカルシティっていうの、本当に30カ所ぐらいの塔が4つあるやつが、もう、フィリピン各地にあるのよ。そういうグループやったね。じゃあ、320万以上は。だからフィリピン30都市ぐらいはあると思ったから、それぐらいの規模のもの。ああ、そうです。そういうグループ。皆さんね、もうマガキ中心って言ってる、この場所。なんと、購入金額より安く、300万程度でそうです。
はい。こちら、入力して300円。はい。次の人の案内します。はい。グリーンヒルズ。グリーンヒルズ。はい。ということで、ちなみに面白い。西村さんも、今から購入して、来たことがなかった。ちなみに、ここを購入しようとして見てて、ここは、まだ小さいんですけど、安らぐ場合ですね。いやもう、一番はラサールが最低限。ラサールが最低限です。それで、いろんなね、自立してもいいものだから、はい、そのためにこういう人です。だから一回もそうだよね。そうですね。さすがにだから、デラサール。おお。あ、ここは何もないですね。何もないです。出てくるかな。オーナーも何があるか分からない。あ、でも、ちょうどいいんじゃないですか。そうだね。そうなんです。このビルの高さが、ここにいると、これは、ここに、何がないからいいですね。そうだね。リハビリやな。そうですよね。本調子ではできない。本調子してやりにくいね。そうですね。1年遅れました。ああ、そうですね。撮影とかするやから。はい。そうなの。ここですね。水曜日は26,000ほどがあるんですよ。ああ、それはだいぶある。きつい。マジできついよ。ちなみに、1年前の購入した時は、300万さすがに先ほどお伺いしたんですけど、こちらは300万。さすがに足がつったりするね。やっぱ、日々1万歩を目指してって言うけど、やっぱ 2.8 倍とかになると、不具合が起きるね。大体2万歩も歩くもんじゃないよ、やっぱり。お世話になりました。何人かは最後の、10年前です。10年前。10年前、90年。
600ちょっと、さあ、おなじみの多分価格でやってくると思うんですけども、今まで皆さん、300万で購入、大体300万で売る、300ちょっとで購入したら300万で売る、はい、のパターンで来ると、おはようございます。おはようございます。 600ちょっとで買いましたので、ちょっと不動産の土地の価格は上がっているようですけど、私が提示する価格は600万です。はい、よろしくお願いしました。お決まりですね。もう、大体この金額どうそれは不動産じゃないですか。素晴らしい。次回、リチャードさん、あなたにして物件を探しに行くをまた振りたいと思いますので、楽しみです。どういった内容の物件なのか、どういう条件のものを提示してくれるか、ちょっとドキドキしてます。楽しみにしててください。それでは、本日のご視聴ありがとうございました。今回、10点満点中何点とか、ちょっと楽しみにしてます。それでは、ちょっとご覧くださギアとかトレーニングやろうと思って持ってっちゃったけどね、一回だけトレーニングしようと思って。忘れてきたね、家に。フィリピンに行くもん、フィリピントレーニングしようと思って、決めてきたけど、取りに来たけど、一回もトレーニングする時間がなくて、でも忘れてきた。どうして止まるやろうね。なんででしょうね。はい。今日からヨットレースが始まります。ヨットレースが始まります。この人はなんか、このカルボダイバーさん、永住権持ってるらしいんやけど、声からするとおじいちゃんっぽいけどね。おじさん。声からするとほっとったおじさんっぽいけど。何のビジネスをやるやろ。フィリピンエアでビジネスクラスで行き来してるし。こちらの方もすごいしてます。いやー、観光戻ってきてますね。はい。今裏切り者の中塚さんに会うた。飛行機で。はい。裏切り者の中塚さんに会うた。だけど、はい。
飛行機で。飛行機で。東京行ってたよね。気持ち悪い雰囲気だって。あ、そうなんですか。日差しが強すぎて、大概やったかな。日差しはね、すごい強かったよ。あ、そうですか。うん。はい、こんな感じでね、こういうリンクの休み、サバンウェイでまったりとした時間、過ごしてます。ゴールデンウィークね、皆さんお越しということで、楽しみです。でも本当、多分燃料とかも上がっちゅうき、はい。フィリピンが全然安くない感じになってきちゅう。あ、そうですか。燃料の問題で。いや、燃料の問題もだけではなくて、燃料もそうやし、でだからダブルパンチ、燃料もそうやし、円の需要がないやんか。円がトレードされてないやんか、全然。行かないわけだ。行けなかったわけだから。はい。1万円が4000ペソとか、それ切るぐらいやね。ああ、それは率が悪い。円安だこんな感じで15%ぐらいでしょ。15%ってすごくない？すごいです。燃料代高くなって、15%価値がなんとかって言ったら、これもう日本で過ごすのとかなり接近してしまうって話です。そうですね。日差しがめちゃくちゃ強いんで、まだ上田先生時間帯じゃないですけどね、それでも入ってますわ。これそれだいぶ音ちっちゃくしよう。音はちっちゃいです。音大きいです。でも、広瀬先生、これ全然聞けない。バツリ行ってみましょう。なぜかバツリだったスピーカー。メインストリートも。ありがとうございました。全然。はい、わかりました。違います。はい、お願いします。素晴らしい経済回復。もっとね、戻ってきてもらいたいと思います。フィリピン、日本からフィリピン行きは、なりました。乗車率が9割ぐらい。ほぼ。フィリピン、日9本。割みんな。多いてますね。そう、これはほぼまっすぐしてない。マジでこの数がいい。田舎はいいですね。田舎の方行ったら絶対この感じ。都会、街ではやっぱりね。街ではみんなやっちゃう。ローカルの人はやってないんですよ。マスクはすごい。いっぱいいっぱい。本当に落ち着いたのかなと思ってしまう。検査してないだけなんだろうけど。旗が、上りが立ってるな。で、帰りやね。帰りは、ビジネスクラスは、乗車率 20% ぐらい。あんまり相手詰まってない。で、このクラスはおそらくやけど、100%ぐらい。で、ただ、日本に行く人がなくて、フィリピンの人は、ほとんど言う。ただのそれだけ。だから、僕らビジネスクラスやったけど、店もたくさん。店もたくさん。最初に乗り継ぎの人が降ろしますんで言われて、乗り継ぎの人が降りるやん。乗り継ぎの人が降りたら、もうほぼ全員降車してるやん。で、中に入国する人は、フィリピン人の人が一人おったかなぐらいの感じで、結局僕と同じ便で入国した人は全員で10人程度で、日本人が半分、ベトナム人が 30% あとフィリピン人かなっていう人がおったって感じ。
誰も日本入りしてない。まあ、売ってる人がほぼいない。けど、本当にこんな感じ。 95%はもう残ますということで、のマスクです。こんな感じで。こちらはコロナ終わりましたね。コロナも終わりました。はいはい。けど、本当こんな感じだったよ。マジで。あ、ステージ前。何かでしょうか、ステージ前。けど、検査してないだけよね。午前中に1月というのは、この高いバナナボート。まあ。すごいな。いや、すごいですよ。この宴会もすごい。こんな感じで宴会です。宴会モトローラ、このみ。まさにそうビットが。自分の前に機械が壊れました。これもはい、なるほど食べまして、ワイトビーチからお現場に戻ろうかなと思います。はい、ということで、日が暮れた時に大成功のワイトビーチでした。これで終わりたいと思います。だから祈りが見えています。出会いと別れの季節。ビジネスに人生をかけた選択に密着。年を重ねれば、誰もが一度は考えるべきこと。総理大臣としたことに関しては全く後悔がありません。法人殺害事件。マネナ新聞の編集にございます。編集局長の中村さんです。はい、お疲れ様です。相変わらずマニナから失礼します。今日はですね、なんと、マニナ新聞の、オフィスに実際にお邪魔しております。こちら、マニラ新聞代表取締役社長、池田葵さんです。それでは、食べられて池田葵と申します。本日よろしくお願いいたします。今日はですね、先日、日本人男性の試作にこちらの方を、ね、マニラ新聞社長の池田さんに解説をしてもらおうと思います。はい、このニュースがですね、2022年4月1日にマニラ新聞で記事として知られました。タイトルはですね、大変理解をしていただくことができるということで、取り扱わせていただきました。日本人の皆様にですね、非常に多くの審査があったようで、今回ですね、それと実際に違いが起きたからですね、させてもらって、こちら全体をですね、お勧めさせていただきたいと思います。これをね、このフィリピン行くときはね、はい。いやもう今年中にはちゃんとフィリピン行けるような体制にしよう。そうするとみんなコロナが来てきたやろうから、はい。福祉事業も始めよう。マニラ首都圏という感じで行こう。その中にそれを踏まえて、今まではコロナ、今までは
フィリピンに行く前に髪を切れたけど、もうフィリピンに行って髪を切ればいいと思うで。それでいいと思うよ。いや、切ってもらったけどね、ザザザってやるけどね、フィリピンの人結構手先器用やきね。割と上手にやるから。ただちょっと違いが面白いの。この辺とかの木がめっちゃカミソリでこう、なんていうか、普通にまだナチュラルにしなきゃいけないから、そこをあえてこう、際立たせるみたいな。そういうのがあるんですね。まあ、それはやらんといてって言ったら、これで終わるし、でもやってもさ、2、3日もすれば、普通やんか。そんな。それで、これ切ってもらうな。はい。100円。安っ。仕事のやつ。これ、映画学科日本の10分の1か。いや、これはね、フィリピンで切った方がいいと思う。そう思う。こちらのですけど、実際ですね、金融人物にですね、マリア新聞の記者が聞き込みを行ったので、実はこのクリスチャン・ブルガー容疑者と森さんがですね、この事件が起こる前から少し関係が悪化していたということで、はい。そういったような金融人物からの証言が入っております。で、発覚したのはですね、森さんが車を持たれているんですけど、車の修理をお願いされてですね、クリスチャン・ブルガー容疑者が彼ら仲介を行って車を修理するというときに、ちょっとこれ、あれやね。事件が起きたけど、これは面白くないね。うちの男性殺害事件。あるあるというか、ちょっと間に乗せて抜こうとしてるみたいな。そうですね。はい。また動かなっちゅうね。はい、再び再開の皆さん、失礼します。今日はですね、フィリピン経済研究所が主催するオンライン英会話学校って実はあるんですけども、パープイングリッシュです。そのパープイングリッシュの先生、ジャイア先生に来てもらいました。いらっしゃいます。はい、フィリピンエコノミーリサーチコミュニティ、パープイングリッシュがあるんですけども、そちらの1万人気ある先生、まあ、ドラマで人気なんですけど、多分ね、可愛いだけじゃなくて、おじいちゃん今日はその先生に来てもらって、今はね、オンラインでやってる無料の対人授業っていうのをオフラインで実際にね、やってもらうということで、その場を設定してみました。で、生徒さんの役でね、どうしようかなと思って、生徒さんの役どうぞかなと思って来てもらったのが、はい、こちらの作品理事長です。作品理事長って、あれですか、英語ってどうなんですか？まあ、普通に生活してたら困らないんですけど、喋れないよ。多分、彼女は特に初心者の教え方がうまいんで、ちょうどいいんじゃないかなと思って。
今日はこの2人のデモ事業の様子を動画に撮らせてもらって、普段これなんとなく思ったんだけど、デモ事業さらになんか、皆さんに見てもらおうかなとこういう仲介業も面白いなと思うんだけど、あげますんで。僕らがやって、開放、要は、やる場所とかが分かったら誰かがやりたいと思うわけやんか。はい。仲介をしてあげますよと。はい。要は通訳兼、通訳をやってあげますよと。はい。交渉っていうか値段が何とかかっていうのも全部、要は通訳、ね。っていうビジネスもありかなと思ったね。はい。どうせやられるんだろうね。窓口観客をする。そう。その父さんのはもちろんいけるけど、どうぞご自分でって感じになって、ちょっとやりにくいっていうね。ライブ配信とかできるっていうか、できる。コンディションしたらカメラを僕らが持っていく必要がない。すごいですね、それは。天井にカメラがついていて、よくあれやな、コーヒーとありますね。あれで360度カメラ、ズームができる。で、ベッドは動かせる。すごい。だからそこの真下にいて、ズームした形で、ちょっと場所がなかったら、ちょっと動かして、ズーム。もうじゃあそのカメラはオンラインにつながってコントロールルームがこの辺にあって、そこで有線でつなげれる。すごい。ライブストリーミングは OK なのかって言ったら、ライブストリーミングは OK なの。レコードってなると、また違うシステムを使わなきゃいけない。でも、ズームに接続できるんだったら、ズームのシステムでレコードできますよね。日本語で僕はそんな感じ。英語に直せる。社会貢献の意味 OK なんや。ストリーミングは OK。で、あとは、検体とかも1個でいいと思う。この映したやつを、こういう感じで、プロジェクターを投影して、だから、見て勉強する人、で、実際やってる人、だから、この検体に対して見たら、わざわざ集まってくるんだけど、もう手元はこういうの大きい画面で見れる。そっちを見てもいいよね。そう。こうなってんだ、みたいな感じで、見ることができる。あとは、検体は、100% オールマリングだし、やられるやつと、フレッシュフローズンって言って、多分そういうのを処理してない処理です。固まっていただく観察としてちゃんと動くやつ。で、それのローカルのオールマリンフレッシュ。インターナショナルのオールマリンフレッシュになって、ローカルの規定がないから、完璧な検体を買わなきゃいけなくて、でもインターナショナルで言ったら、そういう取り決めがルールがあって、例えば、足だけがいけるらしい。でそうなると価格はだいぶ安い。そうですね。お金下だけみたいとか、首下からここまでみたいな。っていうだから、それのテーマによって、あなたが何が必要なのかによって、値段が変わってしまう。ただ、この施設を借りる値段であれば、これは変わらない。前から変わってない。2019年から変わってない。Japanese are so fast by 比較する。ここを勉強するのがここを用意してほしい。だとしたらどれが分かりますかっていうのを聞く。今回はもう上半身だけですよっていう、そういうふうに決めたりとか。そうすると、勉強はちゃんとできるけど、予算は安い。っていう企画ができる。それはまあいいかもしれないですね。そのシーンの時間とコンプリートの一体、頭からつま先なかったりしても、できないしね。できないですね。到底できないから、なんていうの。複数回、僕らはやる予定になってます。今回は上半身パート、今回は後方パートっていう感じでやってますみたいな感じで。CC gets my Japanese most favorite with the sun decline. Yeah, it's oily, high in calories.
法律的にも問題ないんですかね。オンラインで。それは問題ないでしょ。まあ、ただだから、YouTube 配信とかはダメだよ。そういうのじゃなくて、全然ストリーミングで全然 OK。他のグループもこんなことしてたんですけど、いわゆるハイブリッド、向こうがちゃんとハイブリッドっていうか、オフラインで参加する人もおり、オンラインでも、ただそれがインターナショナルでもない。ドメスティカル、フィリピン、そう国内でいろいろななんかの人とつないで、ここでやったのをいろいろな人に配信したっていうのを試しのやつ。インターナショナルは今回初チャレンジかもしれない。そう、初だ。すごい、それやったことあるんです。すごい。その後、まあ、DMM で知り合った、まあ、仲良くしマネリっていう英語の先生がいて、まあ、彼女にも、要は僕らが解剖学実習やるときに仕事としてこれ手伝っても欲しい。もちろん全然やるんですよ。それも話をしていた。まあね、これをね、やるのがね、どこまで他の方にとってハードルが高いことなのか、ちょっと判断がつかむ。どうなんでしょうね。ハードルは高いでしょう、じゃあ。高いから、比較的に高いと思います。ハードルが高ければ高いほど、なんていうんですかね、頼まれやすくなる。It's like our verse that we need to read. I have to read it again. ああ、そうね。なんか、2日で、2日間で、コーヒーをのけて、スタッフも現地で僕が連れてくるっていう条件で、50万くらいで出たんです。まあ、そんなもんじゃないかな。まあ、2日間、その実習の2日間ってことで、でも全然いかないかもね。まあ、その2日間で、フライト代なしで、会計なしで、僕がずっと2日間はずっと帯同、トラブルがあっても僕は一応できることはやりますということで、現地スタッフを、まあ、何名1人が連れてきて、で、それで、おはようございます。っていう感じです。なるほど。すごいですね。それは。面白い企画になりそうですね。面白い企画だと思う。まあ、いろいろ。まあ、これで、お商売に僕がなるんであれば、まあ、いいよね。いいですね。It's okay. So this is the last part. If you are going to sign a let's say for example, I will be your client. So this is our by the way, how many hours do you want to study? 5 hours. Thank you so much. 無料のね、体験授業が終わると、コーチングっていうセッションに入って、こちらが登場します、広瀬社長です。広瀬社長は実はね、パークイングリッシュ
の本当の経営者で、僕はね、実は広瀬社長が経営するパーキングスに対して、先生はこういう人がいいんじゃないとか、事業をこうしてくれるっていうのをリクエストしてるんですけど、その辺のね、無理を聞いてくれてるのが、この広瀬社長ですね。その社長が出てきて、生徒さんに対して、じゃあこういう英語の勉強の仕方をしていきましょうかっていう指導をしてくれるんですけど、それをコーチングというんです。じゃあ早速コーチングをお願いします。はい。今、ちょっとジェラ先生とですね、話していただいたところを聞いていたんですけれども、セケンディストの場合、そのリスニングが結構もうすでにできていらっしゃる。そうですね。英語できないって言ってたけど、基本的に聞き取れてるんで、多分その他の生徒さんは、もしかしたら、これが聞き取れるんだったら苦労しねえよって結構言う。なので、緊張のケースだけだと偶然です。さっきアドバンテージが分からないって言ってたので、いろいろ使って説明したけども、文章ごと、例えば本当に3割からそれだけのやつがあって、ご丁寧にそれそこから本当に考えて、じゃあ、生徒さんにも対応しているからっていう。今日はね、このパソコンを使って、ね、さっきこのパソコンを使って、目の前でアプリの環境を使って、オンラインで共有、画面共有してやるわけです。そういうふうに、リスニングのところで、だからですが、文章をもうちょっと覚えてこういう小学生おはようございます。おはようございます。はい。大門先生、コミットを受け取りますよ。はい。その日本語は英語にないからっていうのばっかり言いましょうです。はい。例えば、ご写真写真ください。ご写真くださいでもないんですよ。はい。そういうことは、よろしくお願いします。そういうのはないのばっかりを使うんですよ。ただ、とりあえず言いたくないの。よろしくお願いいたしますって言いたい場合どうするか。わかりました。もう、答えが返ってこないですね。その時によって違いますって言われるので、全部はっきり答えなきゃいけない。フィリピンの方の英語っていうのはすごくシンプルなものが多くて、他のアメリカとか、それだいぶ語力も少ない方だと思う。その語力の少ない喋り方に合わせてコピーしていくようなやり方がすごいいいかなと思って、英語の先生とかと使っているのが表現方法に同じように使っていけばいいと思うので、文章をですね、作るトレーニングっていうのを、やっぱり僕らが1週間に1時間とか、30分とかをクラスでバッとつながるんですけど、正直1週間に1時間とかでですね、喋れるようになるきって来ないとか正直思っていてですね、これもちょっと言っていいものかっていうのもあるんですけれども、やっぱり留学とかも見てても、1週間に5時間とか10時間とか、本当にやっぱやっていかないと、僕はちょっと話せるようになっていくイメージが正直ついてないあるので、やっぱり1週間に5時間ぐらい、とにかく話して、質問をたくさんして、質問で受け答えをするっていう時間をですね、1週間に5時間ぐらい取っていくと、どんな方でも正直3、4ヶ月かなり、見えてくるというか、皆さんが効果を感じていただけるので、そこまで最初は1ヶ月、2ヶ月で折れそうになるんですよね。もうよくわかんないし、自分で伸びてるかどうかもわかんないし、英語の先生となんとなくコミュニケーション取れてるか取れてないかみたいな。みんな諦めちゃうんですけども、やっぱり3、4ヶ月ぐらいやってもそういう効果って見えてこないので、その期間しっかりやっていただくために、僕らちょっと長めの時間での設計をしている。確かに、すごい経験。毎日ノバってそう、ノバって有名なノバあれで毎日1時間っていうのをフィーチャーを提唱して、同じ時間で入れてます。それで、一応、全部お客様の外人さんだった。なんでもう20年経ってすごい効果がある。この感じでちょっとうまくリスニングについての文章を作るところについて、そういうフィードバックさせていただいて、大体何ヶ月ぐらいで、この一度の理解はっていうところが、いいんじゃないかというのを大体お伝えしていただきます。そうですね。そうですね。正直、もう、あんまり、本当に分けないがない方に関して、質問だから関係したらちょっと難しいと思いますけど、そ
としてお伝えしますし、もうすでにバックボーンとルートをしっかりとあるなっていう方に関しては、日英から3ヶ月ぐらいのあるかもしれないという可能性がさっきジャイラ先生が文章のコンストラクションが弱いんじゃないですかね。ちょっと言ってたけど、その面で言えば3、4ヶ月で何かそういう形になっていくのは、バックボーンをしっかりとね、それできてるね。こんな感じがコーチングセッションですね。だから学習教室だったりとか、その方に合わせて、自分の調整だったりとか、いろんなことを詳しくお伝えします。コーチングご意向になったらどんどん分析しますので。あんま入れないと思いますけど、何だったらあげます。はい、ということでね、実はフィリピンでの研究所、科学イメージ、フィリピンエコノミー・リサーチ・コミュニティ・パーク、次の字を取ってパーク、イメージ、パークって言うんですよ。ほとんどの方知らないぐらいがあるんですよ。我々がやってるインターテストがあるんですけども、どんな特徴があるかっていうと、3つぐらいあるんですよね。1つは、担任の先生の作る。ごめんなさいね、段取りがないんですけど、ね、今、アイコンだけ、説明してみたいな感じになったけど、ちょっと説明してください。ちょっと、あまり言い過ぎると、他社さんの批判になっちゃうので、ちょっと、抑え気味でお伝えできればと思うんですけど、友達関係もそうだと思うんですけども、やっぱり自己紹介を1回して、でその人が趣味がバスケットボールだとしたら、この話を2回目の時に趣味なんですか、また同じこと聞かないみたいな。逆に言うと、毎回先生変わってしまうと、趣味なんですかっていうのに対してどんどん答え慣れていくんですけども、これで僕はやっぱりどういう感じじゃないかなと思っていて。こんなに近いのって、毎回先生を指名して決めていくっていうのが、こういうふうに結構楽しいですね。このラジオを毎回変えるの楽しいんだけど、それからしちゃいけない。でも楽しいんだけど、それって非効率になる。だって先生は、こっちの実力を知らないことから毎時間始まって、でも逆に初めて毎回同じ先生なので、あんた宿題やってきたのっていうところから始まるんだよ。例えばバスケ好きって言われた時、バスケの試合を見に行ったことがありますか、好きなバスケットボール選手は誰ですかっていう質問がどんどん高くなっていったりとか、友達関係とかそうですね。これが大切になっていきますので、特に先生にずっと1年以上座ってる生徒さんなんかね、いますよね。こんなような特徴1ですね。まさっていうのは、毎回の先生。そういうのやりませんかっていうプロデュース。僕もフィリピン人の貢献するのを意識していただくとしません。要は、カートニュースの先生って一人でもやや高いんですね。やはり先生なんかも、確か3万ペソぐらいの給料があってるんですけど、この人が働いてるんですけど、4万だけしかできない。大体ね、大卒の平均の費用が出てるんですよ。2万ちょっとこういうかどうかぐらい感じにしていて、2万が本当に相当ですね。はい、お疲れ様です。大体5万から6万ぐらいの費用がついていて、大体それが出てますから、そんな感じの費用が相当出てるその料金体系が結構安いんじゃないかと思う。ちょっと料金体系ですね。本コースの方が1週間で5時間と月に20時間っていうのがなんですけども、これがですね、2万9千円で、税込みで3万円だと思います。なので、これ、1時間あたりに1500円の設定になっています。なので、マンツーマンで3人制で1時間1500円っていう価格がなんかいいんじゃないかなと思ってます。その他にも3つの特徴、担任の先生のそれからフィリピン人の貢献と意識してます。この3つには金額に安いですよ。3つの特徴になります。もしよかったら体験授業なんか受けてね、英語の勉強して、フィリピンで楽しく暮らしてみたいなということはぜひ話してみてもいいんじゃないかなと思います。とりあえず、一番大きいのが、最初のね、今日やった先に長のジャイ先生がやった体験授業、無料ですので、気軽に申し込んで試してみてください。もしね、このカーブエングリッシュの授業、法人で受けているようなんですね、例えば5人の社員、10人の社員、もちろんね、100人でも大丈夫なんですけど、
ども、そういったパックで申し込んでみようかなと。あるいはそのパックで申し込むから、こう授業の感じでこういうふうに組み替えてほしいなんていう希望があれば、こちらの方も、広瀬さんの現地の人なので、問い合わせてみてください。そうやったらすべて、この LINE、パーテンニュース公式 LINE というのがあるので、こちらに出てると思って、申し込んでみてください。そこで、友達登録して、無料体験授業とかって一部メッセージを送ってもらえれば、担当の人が見るので、はいこのね、QR コードでもう携帯で読むから、この QR コード携帯で読むのできなかった人は概要欄にリンク貼ってますが、こちらから、パークニュース公式 LINE の方に問い合わせてみてください。じゃあ、お願いします。バイバイ。失礼します。Do you have any messages to the people who are trying to start to study English? So, for those who are starting, advice, my advice is, it's not too late for you to study English. So, if you love traveling or if you want friends from other countries, 月曜日がこれからのこの日、火曜日1万8000、はい、水曜日5万6000、木曜日は帰国前日や。回復する時間がなくて、この辺がすごい疲れ中がすげえ。yeah, you will get だい a ぶ lot 歩 of きました。だいぶ歩きましたよ。Filipinos are so friendly, so and they have bright personality, so you will not get boring Okay. in studying English, and yeah, maybe you can meet the Filipino friends too. Yeah, in the future, yes. Actually, you have lots of Japanese friends. Yeah, I know that most of my Japanese students want me to go to Japan. Yeah, they want to meet me. So In I person, hope they want. after maybe lockdown, I can go Okay. to Japan. Okay. I gained a lot of friends because of this one. じゃあ、皆さん、ね、彼女からのアドバイスにもあるように、まあ、気軽にね、始めてみたらいいんじゃないかなと思います。はい。そんな感じで。Thank you. はい、作品ビジョンどうでしたか率直な感想を。思ったよりも、フレンドリーですかね、な感じがすごく。はっきり言って彼女美人だから、ちょっとドキドキするさ。喋れないんですけど、なので、そんなでもなくて、結構フレンドリー。そう、まあ、それはね、いいところだと思うんですよ。なんかね、美人だからツンツンしてるかなと思うと、そうでもないのがフィリピン人の特徴なんですやっぱり。と思いますね。距離感近く感じる。はい。すごく伝わりやすかった。大学に勉強できて、彼女も言ってたけど、文章の構成っていうのがうまくできるようになればねっていうところだと思って、ヒロ社長のコーチングにもありますけど、3、4ヶ月頑張ってもらえれば結構喋るんじゃないかことでした。ぜひご検討ください。今日はこんな感じで任せていいから失礼いたします。バイバイ。Thank you. バイバイ。バイバイ。バイバイ。Subscribe. Subscribe. Subscribe. このチャンネルは自分で選び取ることだったり、ワークライフバランスだったり、より積極的な選択肢が海外への移住とか、海外で就職するなんていうことをテーマにしています。海外の就職とか、海外への移住に関する情報を早く概要欄にまとめておきますので、後で見てみてください。それからね、このチャンネルの新しい動画を定期的に見ていこうという方は、ぜひチャンネル登録をしていただいて、ベルもタップしていただくと、通知が届きますので、そちらの方もよろしくお願いします。それからツイッターの方でも仕事とか日常生活について発信してますので、そちらの方もよろしくお願いします。じゃあ、今日はこんな感じで何やからです。クラウドワークスに仕事を出してるっていいんじゃないかな。フィリピンで介護学実習をしたいっていう人を募集。よくない？いいですね。以下のグループとかから来るんじゃないかな。ああ、来るかもしれないですね。いかのグループだから。
Ang anak namin din na kulang sa tubig, lalo na rin po yung namin. Kasi nakulang talagang namin sa pagkakaga. でも医療機器メーカーじゃないとそれをやりたいって思わないよね。Kailangan nila ba? 一緒に練習させたいってな。これはちょっと技術がいるね。前言ってたさ、股関節入れ替えるとか、手術マシンとか、そう、器具をその人たちに使ってもらえてできるような人たち。でもそれぐらいの規模になったらさすがに内部におる可能性がある。そうですね。なかなか優秀な人がおる気で中に。はい、どうも皆さん、こんばんは、エドワードです。今日はですね、まあけど出してみてもいいかもしれない。SDGs ってなんかそんな日本語で言うと、持続可能な開発目標っていうね、これちょっと意味がわからんけど、これ簡単に言いますと、世界中にはいろんな問題がありますからね。例えば人権問題であるとか、環境問題であるとか、人口問題であるとか、そういったさまざまな問題がありますので、そういった問題を解決していこうというのがね、50万は欲しい。で、今回は日本企業の MSP という会社があって、そこから相談をして、SDGs がしたいんですが、どういうことをやるか相談をしてるで、今回ですね、ついにほら、フィリピンの入国制限が緩和しまして、ついにその MSP の田中さんがフィリピンに来られましてね、ではどうぞ、田中さんです。田中です。お願いします。いや今回ね、この田中さんから相談を受けまして、一緒にね、こうどういうことができるかっていうのをね、相談してね、やってきたんですよね。あと当社として1年ぐらい前からね、ちょっとご相談して、ようやくこういう形になりましたこと、本当にエドさんに感謝申し上げます。当社としてありがとうございます。いや、こちらこそありがとうございます。国際貢献活動と、一貫していい形で相談させてもらったんですよね。はい。今回ですね、リチャードの社内と言いますとね、水の基地を使って、水を用意することがあるんですよね。で、その水をね、使うので、もうすでに疲れ中。だよね。水質検査すら出してこない会社もたくさんあって、で私どもの要望は、やはり日本の水質の水を超えるようなね、最低でもその水準にあるような水を探そうっていうことで、一緒に探して、ね、大変でしたね。大変でしたね。でね、なんとかデータ出してくれたところもありましてね、そこのね、行ってね、で一緒に水飲んだりして、で美味しかったですね。そうなんだ。で、そこから水を買いまして、今回、そのタナで、ビザのタナで、水を送ってたんですね。で、それをね、今日行ってきましたんで、はい、そちらの方をどうぞ。
すでに疲れちゃう。それは疲れる。動画ほんとすごい飛んだよ。ああ。楽しみですね。そうだね。一応、なんか3部作になるようにどっちも。はい。米光修一郎チャンネルで出すのと、はい。ジャパニーズシューチャンネルで出すのと、YMC で出すやつと、3部構成で。3部構成。ちょっと編集が大変かもしれんけど。だから大体のパターンで言ったら、YMC のやつに取り入るやつは日本語全部喋るけど、他のやつは英語喋って、日本語喋ってっていう感じで。終わりますか？